はいどうも、アシロチャンネルです。よくコメント欄で、大井さんとかゴリスボさんのおすすめのグローブなんですかという質問結構もらってるんですけど、まあ、個人的に結構その好き嫌いもあって、そのどこのメーカーがおすすめっていうのはあんまりなくて、補給面が広いとか、革が厚いとか薄いとかあると思うんですけど、まあ、個人の意見よりも、実際に今日はお店の売れ行きとかを見て、今年2019年どんなのが売れるかなっていうのを今日は聞いていこうかなと思います。で、まあその店舗によってグローブも置いてるの違ったりとか、地域によっても違うと思うんで、今日は新春セールで来てる田口スポーツさんのドートさんにお話を聞こうかなと思います。ではお願いします。よろしくお願いします。はい、ちょっと今日はスポーツ店の、はい、まあいろんなグローブあるじゃないですか。で結構自分らでおすすめのグローブなんですかと聞かれるんですけど、実はやっぱりお店のその売り上げとか、その人気とかで、ベスト3を、ベスト3、はい、ちょっと今日は、ね、はい、2019年、今年来るだろうなんじゃないですかね。そうですね、はい、というわけでじゃあ、はい、ちょっともう決まってるということ で、ね、決まってますね、はい、3位からっていうと3位ですね。3位はですね、アドムズというメーカーです。はい、アトムズ感じの、はい、はい、アトムズに関してはですね、弊社の9月から取り扱いを開始して、本当最近なんですよね。最近でこの9月からこの、ちょうど裏紙レザーっていうのがタイミングよく始まって、はい、それがすごく僕は気に入ってこれを推してる途中で、2019年はもっと多くの方に多分知ってもらえるだろうという、とにかく僕はこのアトムズのこう裏紙っていうのをすごく今推してて、まあ、そういう意味で2019年、まず一つ目これ来るかなというふうに思います。でまあ、3位に選んだ理由としては、まあ、半年も経ってないぐらいなんで、まあ、2019年はもう少しいろんな人に知ってもらう期間というか、まあ、ニューカマーとしてですね、はい、頑張っていてもらいたい今推してるアトムズの浦上レザーです。なるほど、はい、なんかあれですね、特徴みたいなのあるんですか？特徴ですか？これちょっと言いにくいんですけど、あの、はい、手の感覚というか皮膚の感覚っていうのとグローブの感覚っていうのが一致するので、はい、なんていうんですか、皮膚感覚っていうのを僕はいつも言うんですけど、この手の皮膚の感覚と中の平の感覚がすごく一致するなっていうふうに思います。一番その動かしたい方向に動かせられそうだなと、まあ、違和感ないような感じに思える、ちょうどそういう皮と9月出会えたので、まあ、それを今推してるっていう感じです。ありがとうございます、はい、じゃあ次2位いきましょうか。2位ですかね。2位も、まあ、今年は結構お世話になったこの純慶さんですかね。純慶、はい、でこれはあの、はい、弊社オーダーしてる小豆ブラウン、はい、うん、で純慶さんに関しては、2019年来るっていうのはやっぱり毎度毎度あのいろんな取り組みがあって、はい、まあ、この小豆ブラウンも途中で入ってきたようですし、ちょっとそのスポットというか、まあ、特別な色というか、その企画がすごく素晴らしくって、まあ、もちろんカバーとか肩とかもいいんですけど、新しいことを次々とやってくれて、結構ですね、その学生の心を掴んでくれているなっていうふうに思います。まだまだこうカタログに載っていないというか、定番にないモデルを発注したりとか、そういう意味で、まあ、どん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 こうより多くの方に知っていただけるように2019年もっと努力していこうかなっていうふうに思ってます。ありがとうございます。はい、でちょっとここで1位に行きたいんですけど、ダークホースが一つあるということで、ありますね、はい、ちょっとそれを見せてみたらいいですか、ね、はい、やはりこれですね、和牛レザーなんですけど、はい、これあのグランドペガサスっていうワールドペガサスのグローブなんですが、はい、なんかその和牛っていうと僕あの最初、これも実際は本当にニューカマーで6月頃から本格的にやりだして、まだ1年経ってないですよね、はいはい、で和牛レザーって聞いたらこうすごく硬いイメージとかあると思うんですけど、はい、そのオイルなめし、オイル日本なめしかな、なんかその和牛をこのオイルでなめしてあるのですごくこうしっとりしてる 感というか、はい、が出てて、これまでの和牛とはちょっと違う和牛のそのコシのある感じとそのしっとりした感じがこう融合してて、ちょっとこれまでのグローブにはちょっとない感じだったなっていうので、非常に軽量感と手馴染みとか表面の綺麗さとかバランスがすごくいいなっていう風に思って、ちょっとあの番外編ということで入れております。でこれはあのこの西島院っていうのが入ってまして、はい、あのこれ系に関しては結構あのチェックしていってほしいなっていう風に思うので、いろいろはめていただきたいメーカーではあります、はい、なるほど、ありがとうございます、はい、ではそれでは、はい、待望の1位ということで、はい、はい、第1位はもうこれね、あのずっと日課なんですけど、あの、はい、このメーカーです、あのスラッガーです、はい、スラッガー、はい、これに関しては、まあ、1位というか、まだまだやっぱり毎年毎年いろんな新しい型番が出たりとか、はい、いろいろお客様から言われることが多く、これでもうやっぱり店舗別注で方式オーダーしてるんですが、お客様から一番言われるメーカーで
もありますし、ですから毎年発見があるというか、はいはい、まあまあいろんな要望に応えられるメーカーっていう意味では、うん、一番推してるというか、よく販売2018年もさせていただいたんで、まあ、2019年もそのまま販売できるだろうなっていう思いで、はい、まあ、ちょっとまあ不動というのはあれですけど、はいはい、あの一応1位にしてます。はい、なるほど、ありがとうございます。はい、タウジスポーツさんではそのスラッガーの型番をサンプルをかなり置いてるっていうことで、ああそうですね、そのビフォーアフターがその分かりにくいんですよね、はいはい、グローブとして、最初の貼ってるんですよ、はいはい、でこれの状態で手を入れるとやっぱりこの辺が痛いとか狭いとか言われるんですけど、はい、じゃあ実際にこう肩つけていくとどう変わりますかっていうのを見ていただいた時に、はい、こうやっぱ全然手の入り方が違ったりとか、はい、こういう感じで柔らかいんやとか、いろんな、その想像を膨らませてもらえるように、肩サンプルは、できる限り置くようには、まあ、全て揃えられてる方はそんなことはないんですけど、はい、でもまあ少しでも分かるような形でお客様にはこうとにかく見ていただくっていうところから始めてますね、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、というわけで今日は田口スポーツさんで2019年人気の出そうな、まあ、売れそうなメーカーをお聞きしました、うんうん、まあ、それってやっぱお店によって違いますよね。全く違いますね。まあそのお店によっては、はい、このまあ Z が、強いお店さんであったり、はい、SSK が強いお店さんであったり、水野が強いお店さんであったり、そのやっぱりそのメーカーにおいてはいろんな魅力があるので、はい、まあ弊社としては意外とそのマイナーなところを結構推してるっていうふうによくお客様から言われるんですけど、はいはい、まあそれはそれでね、あの周りからの要望がやっぱ多いので、はい、まあ、その辺をこう深くやっていってるっていうような感じにはなりますので、別にあの大手もあの全然あるというのがあるので、はい、そんな感じですかね。はい、なるほど、ありがとうございます。はい、はい、というわけで、今日のお話を参考に皆さんもぜひスポーツショップで今お話に上がったメーカーちょっとぜひチェックしてみてください。というわけで今日は田口スポーツの土佐さんにお話を伺いました。はい、それでは今日の走るチャンネルは以上です。ありがとうございました。ありました。はい、というわけで1月のプレゼント企画です。今回はこちら Z プロステータスの軟式用グローブ、こちらを1名様にプレゼントします。応募方法はチャンネル登録とコメントで応募完了です。たくさんのご応募お待ちしております。ありがとうございました。